さい。ご利用の方は、お下のドアから中へとお入りください。前窓の下のドアからお入りください。以上の準備をまもなく発車いたします。お待たせしました。玉乗りは大和駅まもなく発車いたします。お次の方からご乗車ください。大和駅1人発車の列車です。鍵の到着ですのでお降りください。スマートフォンなどのあなたの操作というのは走行中の列車の